今からおよそ1350年前、下野布国と那須野国が統一され、今の栃木県の始まりとなる下野布国ができました。明治時代、廃藩置県により1873年6月15日に栃木県と宇都宮県が統合され、今日の栃木県が成立しました。その栃木県誕生から150年、ふるさと栃木を思い、昭和30年代40年代の栃木県を映像で振り返ります。新年度の予算や県政方針を決める県議会が去る2月27日から30日間にわたって開かれました。県政史上初めての総額300億円を超える大型予算と豊かな明るい住みよい郷土づくりを目指す数々の施策が熱心に審議されます。傍聴席は会議の成り行きを見守る県民でいっぱいです。この新しい年度予算は日程最終日の本会議で議決され、躍進へのスタートが切られました。県政の今年度の重点施策はこれまでに引き続いて県民の所得の増大、福祉の増進、教育の振興の三大目標が貫かれています。まず県民の所得の増大については、農林業と中小企業の振興、それに工業開発などがあります。これらは近代化と経営の合理化を図って生産を高め、所得を増やそうとするものです。また県民の幸せな暮らしを築く福祉の面でも努力が続けられます。これは菅町にできた母子健康センターですが、子どもを立派に育てるためのこのような施設もその仕事の一つです。このほか子どもからお年寄りまで幸せな暮らしができるよう、いろいろな施設が各地に進められます。一方、教育の振興では高校生徒の急増対策を中心とした文教施設の整備が行われます。これはこの4月開校した今市工業高校です。このように年ごとに成果は上がっていますが、今年度はさらに豊かな郷土づくりを目指して、県政は各方面にわたって進められていくのです。日米知事会議に日本側代表として夫人同伴出席した横川知事ら11都道府県知事一行は、出発に先立ちアメリカ大使館での昼食会に臨み、和やかなひとときを過ごしました。この日米知事会議は日本とアメリカの共通するいろいろな問題を話し合おうというもので、昭和37年から始められたものです。横川知事は羽田での歓送会で、オリンピックには日本へたくさんのお客さんが来るように骨折ってきますと挨拶しました。お元気でと手を振る大勢の見送りに応えながら、夫人ともどもタラップを上がり、春霞の羽田空港を後にアメリカへ旅立って行きました。
東京大会はいよいよあと半年足らず。世界的な観光地日光へはたくさんの外国のお客さんが訪れることが予想されます。美しい郷土にみんなで親切に迎えようと、県民運動の結成大会が栃木会館で開かれました。またこのオリンピックをきっかけとして美しい県道を作ろうと推進大会も開かれました。県道を美しくする県宣言を朗読する鳴吉副知事。私たちの美しいふるさと栃木県、私たちはこの美しい自然と人情を心から愛し誇りに思っています。ここに県道美化への前進が誓い合われたのです。この後、県道を美しくするにはどうしたらよいかというテーマで討議が行われました。発言をする各代表。この討議で今後県道を美しくするために反省すべき点や貴重な意見が述べられ、大きな成果を収めました。早速、県営総合運動場ではオリンピックを記念してポプラの植樹。最近美しい自然や生活環境が次第に損なわれていくような現実を見聞しますが、これは本当に残念なことです。今こそみんなの知恵と力を結集すべきだと思います。栃木農業高校では杉の植林、身支度を整えて学校林へ。先生の指導を受けて、さあ植え付けです。のびを育てと苗を植える生徒たち。きっとこの青年たちとともにたくましく大きく育ち、郷土を緑で飾ることでしょう。二宮町の物部中学校でもみんなで花づくり運動。丹精の甲斐あって見事な花が校庭に咲きました。剣道を美しく、この願いもみんなの努力や心がけが積み上げられ、また広がって輪になれば、きっと大きな力となるに違いありません。この機会にみんなで剣道を美しくする運動に参加し、郷土の美化に努めたいものです。郷土づくりと一緒に今人づくりが各地で進められています。農業の近代化はまず機械化からと、トラクターの運転を勉強する農村青年たち。宇都宮市小手山町にある県の農業機械化センターでは、新しい農業への希望と夢を技術を通して教えています。立派な技術者となって本県の産業発展に活躍してくれるでしょう。